ございます。おはようございます。今日はよろしくお願いします。ちょっと朝早いですね。そうですね、もうね、もう全然寝てないですけど、ちょっと今日は一日よろしくお願いします。よろしくお願いします。今日のスケジュールとかってどんな感じなんですかね。まず朝一現場に行って、でその後ですね、会議に参加して来客が3件ぐらいあるので、現場に行ってから会社に1回戻りますね。忙しいですね。そうですね、詰めちゃってる自分もいるんですよね。時間に関してはもったいない証拠っていうか、一つでも多くのアクション入れたいなって思ってくるんですね。毎日朝早いんですか。7時ぐらいからですかね。現場が8時から動くんで、どうしてもそれぐらいになっちゃう。今はどこに向かってるんでしょうか。埼玉県内の解体工事現場に向かってます。その現場をちょっと一回視察しに行ってみようかなと思ってます。解体工事現場での様子は別の動画として渋谷匠チャンネルですでに公開済みです、はい、概要欄にリンクがありますので、ぜひご覧ください。お疲れ様です。オフィスに戻った渋谷社長は、取引先の企業さんや銀行さんと打ち合わせに入りました。打ち合わせといっても終始和やかで、時には笑いが生まれるような雰囲気でした。解体工事現場での姿とは打って変わって、渋谷さんの社長らしい姿が見られました。今働いてて楽しいところとかって。楽しいところはみんな仲良し、仲がいいからミスとかしてもなんかフォロー支え合ったりしてるので、なんかそういうところがこの会社のいいところだなと思います。普段の渋谷さんってどういった方ですか。社長は一人一人のことをちゃんと理解してくれる人なので。結構普段の業務でもお話ししたりっていうのはあるんですか。あります。渋谷さんに直してほしいところとかってありますか。寝癖とかで普通に会社に来るところですかね。打ち合わせが一段落し、契約書を書き進めていた渋谷社長でしたが、同じ契約書を書いてるんですか。さっき、自分の生年月日を今日の日で書いちゃいましたね。なんか2回書いてるから、なんで同じ日を2回書くのかなと思ってたんですけど。改めて契約書を書き直し、完璧な状態で銀行員の方に提出することに。ここら辺は、これなの。はい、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 申し込みに出してみて。会社で働いてみてやりがいを感じるところってありますか。総務なんですけど、総務がやるような仕事じゃないことを急に振ってくることがあって、社長案件みたいな、それが恐ろしいんですけど、やりがいがあります。社長の好きなところとかってありますか。好きなとこは、全てにおいて堂々としてることですかね。なんか後ろめたさが一切ないみたいな感じが気に入ってるじゃないですか。いいと思います。直してほしいところとかってありますか。足音すごいうるさくて、階段のところのすぐ誰が来たか分かるんで、やめたらいいのにって思います。これ普段も皆さんで一緒に食べられてるんですか。いや全然笑顔が足りなすぎる。どうしたの。びっくりするぐらい意識してんの。別に素のあれじゃない。そうね。いいね、みんなでバック企業。あれ、そこ面白い。あのね、あるある。もう月見バーが始まったんだね。いいなぁ、ちょっと俺もこれから食べるんで楽しみ。ごめんね、ちょっと押しちゃったね。すいません。これ食べていいやつ。はい、いただきます。ちょっと待ってね、やばいな。あれ、林さんずっと待機してんの。ズーム待機。ああ、ちょっと今すぐつなぎます。いやー、ハードだね今日は。ズームの会議があるって。そうなんですよ、ずーっとちょっと一人待たせちゃってて、やばいな、すぐつないで。お昼ご飯のマックを片手に、取引先の方とズーム会議を行う渋谷社長。ズーム会議終了後、昼休みが取れる時にはよく行くというところへ。
はい、こちら。ごめんなさい、遅れて。お願いします。今日もよろしくお願いします。お願いします。1、はい、そうですね。2、入ってますよ。はい、1、はい、2、いいですね。そう、1、2、ナイスです。やばいって。もう反対やりますよ。わかりました。1、2、ちょっと自分でいけちゃいましたね。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10 1、2、3、4、5、6、7、8、9、10 OK OK よし、よっしゃ、お疲れ様です。いいリズムだった。どこに一番来てます？今はハートが一番来てるから。あー、さすがです。ハート来たね、今ね、答えたな。もう運動はメンタル的にも絶対いいですよね。うん、はい、これ本当そうですよね。はい、と思います。本当に追い込むかね、はい、超えた分だけ、はい、まあ、その自律神経とかもそうですし、はい、こう精神的にね、はい、本当に強くなれるかな。見て、この今日パンパンになった腕、もううわうわ、気痩せするタイプなんだもんね。気痩せするタイプ。定期的にしっかりと自分の体と向き合う。大事なことですね。ゆうと鍼灸接骨院なんで、ゆうと針川越とか言ってもらえば多分出ると思うんで、ぜひ検索してみてください。ありがとうございます。よろしくお願いします。渋谷さん、筋トレお疲れ様でした。お疲れ様でした。どうでしたか？いや、もうこの30分でどれだけこう自分の体を追い込めるかっていうところがポイントなんですけども、まあ本当時間がない中でかなり追い込めたと思います。腕が閉じないぐらい立ってます。ちなみに次はどこに行かれるんですか？次は地元の児童養護施設なんですけども、自分のこういった活動の中でいただいている出演料等をですね、寄付させていただきます。自分自身がですね、常に若者っていうところにこだわって活動しているので、頑張ってほしいなっていう若い子たちがねたくさんいて、まあ境遇とかね、本当に人以上に苦労している子たちなので、まあ我々ね、大人が本当にしっかりとフォローアップ、バックアップしていかなきゃいけないのかなっていう、まあそんな責任感はありますね。病気持ってるだとか、そういう形でのその考え方っていうのは全く我々企業にはないんですよね。はい、チーズ。はい、まずありがとうございます。はい、自身とてもいい経験になりました。ああ、よかったです。はい、触れる機会もないですからね。そこがなんかもう課題なのかなって思って、まあ、ナイーブな印象がすごく強いからゆえに、まあ、世の中に認知されてないのかなって思っていて、子供たちの個人情報の保護ってこれは当然しなきゃいけないですけど、こういった施設があるんだよっていうのはもっともっと世の中の人に知ってもらいたいな、多分役に立ちたいなって思ってる人いっぱいいると思うんですね。だけど何をすればいいかわからない、そういった思いに駆られると思うんですけども、まあ、今日の対談の心象からすると、まあ、何をしてほしいを求めるんじゃなくて、これがきっと役に立つだろう、自分たちの中でこう確立して行っていくことが本当第一歩なのかなっていうふうに思いました。次はどこに行くんですか？この後はですね、ウェブのセミナー講師として登壇させていただくんですけども、今日は YouTube の生配信なんです。なのでこれから配信現場の方に向かわせていただきます。よろしくお願いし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 ます。ありがとうございます。すみません、失礼します。よろしくお願いします。失礼します。よろしくお願いします。よろしくお願いします。もうよく知ってます。はい、お名刺交換多分さっきだと思います。はい、はい、改めましてよろしくお願いします。今日は生配信ということもあり、立ち位置や話す内容など入念な準備を行います。はい、それでは、ただいまご紹介に預かりました渋谷匠でございます。今日の講演総じてですね、本当に皆様にとって、プラスにポジティブにですね、なること、こちらを大前提に、目標としておきまして、お話しさせていただきたいなというふうに思います。お願いします。ありがとうございます。渋谷さん、講演会お疲れ様でした。はい、お疲れ様でした。熱弁されてて心を打たれた方が何人もいらっしゃって、直接お話しされてましたよね。はい、もうありがたいですね。ただこう端的に校長先生みたいなこと言っても絶対ダメだと思うんで、どうやってこう人の心をノックするかなっていうのは常にこう人前に立たせてもらった時に意識してますね。うん、僕自身の感想としてはですね、こんな時だからそこそ本当にできることって限られがち
と思いきや逆転の発想で絶対見に来れないような北海道にいる人、沖縄にいる人にもこう自分の公演を見ていただくことができたっていうのはすごくありがたかったですね、うん、ということで今日1日密着させていただいたんですけど、これで予定は終わりっていう感じですかね、はい、あとはいつものルーティンなんですけど、顔が疲れ切ってるんで美顔張りだけやろうかなと思ってます超多忙な一日を過ごされてると思うんですけど、はい、毎日こんなに頑張れる秘訣とか、なんでこんなに頑張れるかとかって教えていただいてもいいですか、うん、承認欲求を満たすためなのかもしれません。もしかしたら自分自身を肯定するために、自分自身でこう生きる意義を求めるからこそ多分忙しくなってるんだろうなって思ってます、うん、何もやらないってすごく楽で良さそうだけど、そんな日々が多分3ヶ月とか半年続いたら植物とかないですよね。人間として生まれて、人として生まれて、一日一日を大切に生きるって何よりも心も体も健康なことなのかなと思うんで、それが一番の理由かもしれないですね、うん、ありがとうございました。ありがとうございました。